SBS カップ国際ユースサッカーです。2日目の今日は静岡ユースと18歳以下の日本代表が激突、 PK 戦までもつれ込む好ゲームとなりました。本当に強いのは静岡ユースか、それとも U18 日本代表か。先制は日本代表でした。後半29分、こぼれ球に詰めたのは明願桃也、日本代表が先制します。一方静岡ユースも粘ります。後半アディショナルタイム、このプレーがハンドの判定、土壇場で PK を獲得します。キッカーは斉藤柚月、これを落ち着いて決め1対1、試合は PK 戦に突入します。お互い1人ずつ外した5人目、先行は静岡ユース、キッカーは寺浦剣。冷静に決めます。一方日本代表、蹴るのはキャプテン酒井俊也。ここで静岡ユース石坂千尋がビッグセーブ。静岡ユースが日本代表相手に劇的勝利を挙げました。